まーす。今日は1月3日、まだ三が日ですが、なんか能登の、地震が気になって正月どころじゃないというのは私だけじゃないと思います。能登の災害対策本部がですね、YouTube で、その配信をしていて、そのおかげで状況がだんだんよく分かってきました。宇都市ですか、そこの、ところにはまだ食料が行き届いていないということであります。被災してから逃げてから、何もご飯食べてないということが、もう45時間ぐらい経ってるんですけども、そういう状況が続いているということが改めて分かりました。で、宇都市市長さんがですね、とにかく食料届けてくれと、水と食料が欲しいということを、悲痛な叫び声で訴えていたのが大変印象的でありました。まあ、今被災地はそういう状況であります。で、私の仲間、神戸の震災からの仲間たちが今続々と輪島とかですね、その、周辺に、行って、リサーチを開始しています。で、まあ、その状況をこう見守りつつ、私たちが何ができるのかということを考えていきたいというふうに思っています。今日は新春の、大発明であります。まずはこの鶴岡も含めてですね、避難所の対応から当たらせていただきました。まあ、鶴岡の成果としては以前に、1300ほどの段ボールベッドを備蓄していたためにですね、今回、私もユラショーで、一緒に組み立てをさせていただいたんですが、段ボールベッドを、支給できて、その段ボールベッドでお休みいただくことができたこと、これは、役所の皆さんと一緒に、この、まあ、新しいというか雑魚寝で地べたに布団じゃなくて、ダンボールベッドにお休みしていただけたということは大きな成果だと思っております。本当にご協力いただいた役所の皆さん、ありがとうございました。まあ、これからですね、何ができるかいろいろ考えていきたいと思います。で、昨年の12月議会で私は分かち合いっていうのを一つのテーマとして質問させていただきました。持続可能な社会のための、方策として、まず分かち合うことが大事なんじゃないか。私たちの総合計画、今策定、最終段階ですけども、今まで歴代市長の総合計画、立ててきた市長総合計画、どれだけの人が自分事として捉えて自分の目標だって、そういう活動をしたかなって問いかけてみると、私自身も問いかけてみると、いやー、誰も見てないんじゃないだろうかということがありまして、まあ、今回せっかくいろんなですね、まあ、方面からの意見を組み合わせてせっかく作ったんだから、最終段階できちっと市民の皆さんに分かち合えるようにしようよと。できてからもきちっとその分かち合って、みんなの目標にして、みんなで取り組むと、そういうことにしようよ、ようということで、問いかけをさせていただきました。まあ、対話を掲げる皆川市長なので、非常に前向きなお答えをいただいたんですが、まあ、これは非常に大事なことだと思ってます。それともう一つ12月議会やったのは、観光です。今観光戦略、コロナ後のですね、観光戦略の取りまとめもこれ行われておりまして、できれば市民全員が参加でき、みんなで一枚岩になっていくら稼ぐっていう、そういう観光政策にしましょう。これは9月議会と、まあ、今回の12月議会でも、問いかけをさせていただきました。特に私たちのこのユネスコ食文化創造の食文化の観光っていうのは、市民の
皆さん全員と関わることができる、そういうことになると思います。年末にシンポジウムで、大変有名なシェフの方が鶴岡はガストロミーツーリズムの聖地だって言ってくださいました。食文化の観光の聖地ということであります。まあ、それきちっと受け止めて、それらしい、方策政策をしっかり打ち出していくことかなと思っております。まあ、これ今給食センターどうするかの話とか、まあ、いろいろあります。であとはその有機農業を今後どうしていくのか、それから在来作物60種類あって、もう本当これは世界一と誇ることができるんですけども、その存続についてどうしていくのかとかですね、まあ、課題はいろいろあって、ただものすごい資源を持っているところですから、それを生かして観光に結びつけていく、それをやるにはやはり市民の皆さんのお一人お一人のクリエイティブ、その力が必要なんだと。市民の皆さん一人一人の可能性に挑戦していただくっていうことが非常に大事なんだ、そういう議論をさせていただきました。今駅前のフーデバーもちょっと寂しいことになってるんですけど、これもですね、市民の皆さんとアイデア出し合ってリビングラボ、これは北欧で、まあ、アメリカで開発された言葉なんですけど、北欧などでは非常に、盛んに行われている社会実験を伴いながら、そのいろんな方々が参加してアイデアを出し合って、社会実験も組み合わせていくっていう、そういうやり方なんですけど、それを駅前のフーデバーのところでできないかっていう、そういう提案もさせていただきました。まあ、これも非常に前向きな答弁をいただいたんですが、ぜひですね、この鶴岡から本当に分かち合って共に作る、これ競争と言いますが、共に作る競争の場を生み出したいと私は考えております。なぜなら今はもうですね、予算も限られている、そして人口は減っていく、国からの補助金もだんだん減っていく、そういう社会の中でもう行政だけで何かやるみたいなことがなかなか成立しにくくなっていなくなろうとしています。これまではふんだんな予算があって、まあ、行政が やるならまあ、それなりの成功もできたかもしれない。でも今こんな多様な社会に なる中で、成功っていうのをしっかりと初めから思い描くような成功なんてことができない、できづらくなってきたと思います。なのでいろんな形でですね、いろんなアイデア出し合いながら組み立てていく、時には失敗もあり得る、そういう中で、成功事例を一つ一つこの鶴岡からモデル作っていかないといけない、そういう時代に来ていると思います。それをやるにはまずは行政情報も市民の皆さんの悩みやいろんなことも分かち合って、じゃあ何ができるかっていう課題をみんなで見つけ合って、そしてじゃあこれやっていこうかって、そう行動まで、導き合っていく、そういうことが必要だと思います。ぜひそれをやっていく、そんな2024年に、できたらと思います。で今国の政治、今、ね、災害対応で追われていますが、国の政治は年末のあの金と政治の問題、これ絶対忘れてはいけません。要するに今の国の判断基準が金になっているということです。まあ、いろいろ裏金なんだかかんだらの問題いろいろありますけれど、本質は、物事の本質は金で動かされている、金を出せる既得権益のための政治に成り下がっているっていうことです。このことは私たちみんな踏まえなきゃいけない。でこのままではダメだということ、しっかりと政権を交代しないともうこの国は持たないっていうこと、私たちは再認識しなければいけないというところに来ていると思います。今ドイツでは原発の電気一つも使ってません。ゼロです。原発もうなくなりました。化石燃料の電力は使っていますが、再エネ比率はもう 40% 超えてます。どんどん再エネ 100% に向けて突き進んでます。ドイツもそうだし、北欧の国々もそうです。なのに、なんでドイツがそうなったかって言ったら、東日本大震災のあの原発大爆発の時に、こんなハイテクの日本でも原発は制御できないもんだということを認識したから、メルケルさんはじめ
当時の政治家たちがみんなで2022年の末に原発ゼロにしようってことで原発ゼロにします。なのに日本はどうですか。事故を起こした張本人なのに。でさらにはちょっと考えれば広島長崎と原爆を落とされた国なのに。2011年東日本大震災の原発大爆発ではまさに15万人20万人の方々が避難せざるを得なかった。で、未だに帰れない方々がいる。まだ12年しか経ってない。なのになんで原発回帰なんですか。で、今回の能登地震のところでもそう、志賀原発が近くにありましたが、なんでもないとか言ってますけども、なんでもなくありません。で、新潟には世界で一番大きな7基の炉がある柏崎刈羽がありますよね。あんなもん動かしてる場合じゃありません。今回の地震で分かったように日本は地震大国なんです。こんなところにちょっと揺れたら問題を起こすような原発なんてあっちゃいけない話なんです。なので全ての原発廃炉に向かわせなきゃいけない、そう私も思っております。それで再エネ進んでるように見えて日本は全然進んでいません。洋上風力発電もきっとマリンスパーシャルプランニングをちゃんとやって、海洋空間計画ちゃんとやって、ゾーニングを国の責任できちんと決めて、海外並みに22キロ沖に浮体式の洋上風力をガンガン進めるとか、そういう真っ当な風力発電の開発を進めなきゃいけないんです。漁業調整がとりあえずつくからっつって、こんな2キロにですね、離岸距離2キロで15メガワットとかのでっかい風車立ててる事例は海外にありません。こんな非常識をまたやろうとしている。再エネ、私風車は否定をしておりません。だから22キロ沖にでっかい風車を、浮体式風力発電をどんどん進めればいいと思っています。で、ソーラーパネルも、まあ、鶴岡の屋根もまだまだ空いてます。ソーラーパネルだってつけれればどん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 つけれる。そしてそういうソーラーパネルとかの技術はどんどん進んでいて、今もう壁にですね、どんどんパネルを貼る時代にもう北欧では当たり前のようになってきました。そういう形でガンガン進めなきゃいけないものが日本全然進んでいない。それも金で動く政治、それも既得権益肥やしの政治に成り下がってるから新しい産業転換ができないんです。これをやっぱりやっていける、そういう政治に今こそ変えていかなきゃいけない。私は緑の政治を志しています。緑の政治というのは持続可能な社会を明快に目指して突き進む政治です。世界に緑の党というのがあります。日本にはまだ小さな小さな緑の党、グリーンズジャパンという、政治集団があるだけですけれども、私もこの一員としてこれまでも活動してきましたが、ダム問題にせよ、原発の問題にせよ、風発が変なところに立つという問題にせよ、環境をやっぱしっかりと考えなきゃいけないし、これ以上生物多様性を失ってはいけない。で、持続可能な社会には定義があります。4つシステム条件というのが掲げられています。1つは地殻から掘り出した物質の濃度が増え続けないってことです。脱化石燃料とか脱ウラニウムもそうだと思います。地殻から掘り出した物質の濃度が増え続けない。で、2つ目が人間が作り出す物質の濃度が増え続けないってことです。あっという間に海がマイクロプラスチックに汚染されています。そして、ね、農薬でも今このネオニコチノイドの問題とか、あとはその除草剤の、はい、もうこのもう日本では信じられないこのホームセンターでガンガン売られているラウンドアップなどのグリホサートの問題など、こういうものを使い続けているといつか人が生きれなくなる社会になるということです。こういうものについてもきちんと制限していかなきゃいけない。まさに人間が作り出した物質の濃度が増え続けないということで、3番目が物質の基盤となる生物多様性を保全をしていく、物理的な方法で自然が劣化しない、
これが3番目 の条件です。これまで、まあ、今もこの数秒のうちにいくつかの生命種が絶滅をしていると言われています。まさにその絶滅基調のこの生物多様性をきちんと回復基調に戻さなければいけない。ネイチャーポジティブ、これが昨年の、生物多様性国際会議締約国会議で定められました。ネイチャーポジティブ2030年までに 30% の自然を回復すること、まさにこのシステム条件の3です。これはしっかりとやっていかなきゃいけない問題です。これスローカーでも。で、4番目、それは人々が満たそうとする基本的なニーズを妨げることをしてはいけないということです。私たちは生命を維持するということの他に愛情ですとか保護ですとか、自由ですとか、あとはたまにレジャーですとか、そういう基本的なニーズ、心のニーズを持っていると言われています。そのニーズを妨げることをしてはいけないということです。で、この4つ目は、私は日本国憲法を、この日本ではですね、日本国憲法をきちんと守っていくということだと思います。日本憲法を遵守した政治をちゃんと行っていくということ、これはまさに4つ目の条件を叶えていくという基本的なことだと思います。なので今政府がこの既得権益肥やしの政治をやっていると同時に軍事、軍備に走ってますよね。軍拡に走ってます。防衛費という名の、お金43兆円いきなり積み上げて 2% 目指す。 2% 目指したら世界第3の軍事大国なんですよ。ここは300万人の犠牲を伴ったあの間違った戦争、狂った戦争を二度と繰り返しちゃいけないってことで、日本国憲法9条を中心に平和憲法を定めています。今それなのに安倍政権以降ですね、この憲法違反が平気で行われていて、集団的自衛権行使の容認とか、あとは昨年の岸田の安保3文書の改変、安保3文書を改変していく、改悪していく。で、その中でグローバルホークだなんだかんだっつって軍事費をどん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 吸い上げている。これは三木武雄首相の時に 1% までですよと、だから軍隊とか自衛隊を持つけど最小限の軍隊ですよにとどめておくには 1% 以内でしょっていうことで定められていたわけです。で、定められていたことをどんどん保護にして 1% とかって言ってる。で、何のためですか、抑止力だとか言って、抑止力で戦争止まってますか、止まってませんよ。で、抑止力とか言って軍事積み上げたらリスクは大きくなるというのはこれまでの世界の常識です。で、台湾有事とか煽られてますが、台湾有事で、台湾って今 TSMC ってもう最先端のこうそこでしかできない半導体工場がもう国内いっぱいあって、そんなところを戦場にしたら世界中の経済が止まってしまう、これが常識です。なので間違ったことを言って煽ってるみたいな、そういうプロパガンダが今もう本当暴行していて、特にこの軍事のことと原発の周りはプロパガンダだらけなので、ぜひ注意して見ていってください。特に原発の周辺ね、年末っていうか年末なる前に原発汚染水の放出、これはもう世界で初めての事故からのデブリに触れた地下水って、もう明らかに汚染水が放出されるものにないんですよ。いくらなんかアルプスで何とかしたって言っても、アルプスで何とかしたって全然各地によっては全然その制御されていない汚染物質が含まれているとも指摘されていました。それ汚染水と言わず処理水と言えと、処理水と言えと、これ NHK も言ってからもう本当ひどいと思ったんですけども、こういうプロパガンダがまかり通る世の中になっていました。なので私は勤めてここの場でですね、ぶっちゃけ本音で本気で皆さんに
いろんなことを分かち合いと思う、分かち合いたいと思う。で、今日もこの場でお話をさせていただいておりますけれども、これは議会報告だけではなくて、本当この日本の政治のこの大きな課題について、皆さんに問いかけをしていきたいと思っています。まあ、いろんな疑問があったら、ぜひ私のホームページなどに投げかけをしてください。これって本当なのとかっていろいろ、全然 OK ですので、ぜひあのぶっちゃけいろんなあのことをお話しさせていただきたいと思いますので、ぜひお願いしたいというふうに思います。今日お伝えしたいのは、まずは災害の支援、これからが本番ですよというお話、そして持続可能な社会には定義があるっていうお話で、今この政府が進もうとしているその方向っていうのはこうで、やっぱ変えなきゃいけないっていう話などをさせていただきました。ウクライナの戦争も終わらず、ガザも2万人の犠牲が出ながらまだ止まっていない。この戦争はみんなで、みんなの思いで止めていこうではありませんか。そして、今回の石川県能登周辺のこの被災、能登だけじゃなくても石川県だけじゃなくて富山のあたりも結構大変なことになってるみたいですけれども、まあまだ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 犠牲者は増えていくんだと思います。また6時には石川県の防災災害対策本部会があるので、ぜひ私もしっかりと見ながらですね、次何ができるのかしっかりと考えていきたいと思いますけれども、ぜひ何かこの支援の方策が決まったら、ぜひ皆さんご支援をよろしくお願い申し上げます。そして私の神戸からの仲間の吉村誠司君という、ヒューマンシールド神戸、そしてオープンジャパン、活躍中のリサーチの専門家が今現地に入っています。本当、災害の時にもう真っ先に現場に駆けつける最高の活動する方なので、ぜひご支援のほどよろしくお願い申し上げます。今日は、この辺で終わらせていただきます。三が日の今日、3日となりましたけれども、いいお正月の日を、お過ごしください。それではこの辺で終わらせていただきます。鶴岡市議会議員の須田島慎一でした。ありがとうございました。失礼します。